武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は東北学院大学の2016年の入試について話していきたいと思います。東北学院大学ですが、まあ、傾向の変化等は特にはありません。では早速各科目の勉強を見ていきましょう。まず英語ですが、ここはですね、まあ、読解だけじゃなく、まあ、発音だったり会話だったり文法だったりと、まあ、それこそネクステージみたいな文法総合問題集みたいなものを一冊一通りやるような問題構成になってます。それプラス長文という形ですね。なのでそういった参考書を一冊しっかり仕上げておけば、十分対応できるかなと。で、文章の難易度、長さ自体もそこまで長いものは出ないので、まあ、日大レベル一通り終わっていれば十分対応できます。ただそのネクステージなどですね、文法語法だけとか会話だけじゃなくて発音アクセントなどもしっかりやっておくようにという形ですね。で、ケアレスミスで取りこぼすことがないようにって形ですね。そこまで難易度が高い問題が出るということは基本的にないので、まあ、ちゃんと覚えてて入試で使えれば解けると思います。まあ、参考書の正解率上がったけど本番では使えない状況にならないように覚え方などね、しっかり意識してやっていくようにしてください。はい、続いて数学ですが、数学はですね、その大問からの選択形式、まあ1、まあ、大問1個もしくは理系だったら2個が必須で解かなきゃいけない問題になってて、残りが選択という形式になっているんですが、こちらはですね、選択がですね、まあ、あるので、その分その範囲を絞って勉強するということもやりやすい形式となっていますが、必須で解かなきゃいけない大問がある以上ですね、そのこの部分を外してしまった場合、非常に不利になってしまいますので、やはりその苦手範囲は極力作らず、まあ出やすい分野ですね。まあ文系だったら 2B と AB、まあ特に AB 範囲ですね。で、まああと数2の範囲もそうですかね。は結構優先度高い。まあ図形計量あたりと、まあ2次関数あたり、例年出されていますが、まあ微積だったりとか図形と方程式あたりとか、まあ、図形関連とグラフ関連ですね、このあたりは優先的に仕上げておいた方がいいかなと思います。で、工学部に関しては選択問題が基本的に微積なので、まあ、微積の中で解きやすい方を選んでもらうような形ですね。で、必須問題が小問集合と、まあまあ、2B の範囲から1台出るかなっていう形なので、まあ、ここに関してはしっかり基礎を仕上げておいて、まあ、出てる範囲とかを優先的にやりましょう。まあ、ただどちらの、まあ、形式であったとしても、まあ、文系理系であったとしてもですね、まあ、基礎のレベルしっかり仕上がっていれば、十分対応できるかと思いますので、正確な解き方を身につけておけば、十分対応できると思いますので、しっかりやっておきましょう。はい、続いて、国語になりますが、国語は基本的に現代文のみ、ですね。まあ、で、記述、そこそこ出ます。で、書き取りや、慣用表現などの、問題も出ますので、まあ、このあたり、しっかり対策しておきましょう。まあ、正直そのどこで差が分かれるかって言ったら、知識部分が結構そのできておかないとまあいけないかなと思います。まあ読解もやはりできてないと点数には合格点まではいかないんで、そこもしっかりやってほしいんですが、まあ知識時点で取りこぼしが多すぎて、もう読解じゃリカバリーできないみたいにふうにならないようにですね、まあここの基礎知識の問題とかはしっかりできるようにしておきましょう。まあ漢字だったり語句だったりですね、このあたりは、しっかりやっておくように心がけてください。まあ一部知識問題だと難しいのも出たりはするので、まあ、だってそこに関してはそれが取れなかったら周りとって差がつくのかっていうとそうでもないんで、解ける問題を確実に点数にするように心がけてください。はい、続いて、社会、ですが、まあ一部記述、ありつつ、まあマーク中心という形の、構成ですね。で、聞いてくる問題自体は合格点取るだけであれば、そこまで難易度は高くないかなという形ですね。で、日本史に関しては記述ではなく選択、や並べ替え問題が中心で、まあ地理や、ですね、政治経済、そして世界史は記述があるという形になってます。で、まあどの問題であってもやはりさっき言ったようにですね、基礎知識取りこぼしさえしなければ合格点までは十分持っていけるかなと思います。で、まあ苦手な範囲とか、やはりその基礎の時点の取りこぼしがあるケースっていうのは明らかに自覚してる苦手な時代なり分野があって、そういうところができてない可能性が高いと思いますので、その部分をしっかり固めてですね、確実に取れるようにしておきましょう。まあ、簡単な問題でも苦手なだけで難易度がやっぱり上がっちゃうんで、そういう部分がないだけでかなり有利になる部分があるので、
確実にですね基礎知識をしっかり全範囲まんべんなく入れていくように心がけておいてください。はい、そして、理科ですが、理科もですね、基礎知識が、しっかりできていれば十分対応できる、問題となっています。で、問題の大問数が割と多いのでいろんな分野にまたがる、ので苦手範囲があるとちょっと、きついかなと思います。なので苦手範囲を作らずですね徹底的に基礎知識、全体的に、仕上げていくように心がけてください。まあ、センター試験など、で練習しておくと、まあ、苦手範囲、なくまんべんなく、教科できるかなと思いますので、まあ、このあたりを、しっかりやっておくといいでしょう。以上が東北学院大学の勉強となります。